のナイス川柳。卒業か退学なのか推しメンバー、小田井、鋼鉄、まここちゃん。ここだけと三度言うのは家の意味。小田井、ここだけの話、まここちゃん。同居する姑が言う久しぶり。小田井、白々しい花うららさん。頑固店メニューと一緒にキャラ変更。小田井、新しい景色、ケンさん。一生をかけて発掘する才能、小田井、発掘、白玉さん。タコ足で通行止めになるルンバ、小田井、交通、智子1967。旦那と子、裸族で薄れる羞恥心、小田井、麻痺、智子1967。夕げには二度寝させたる二大根、小田井、晩酌、恋子さん。家族寝て女装にマスク、飲み屋街、小田井、ここだけの話、花うららさん。お尻に火ついて加速する火の車、小田井、交通、智子1967。今勉強しようとしてたとこなのに、小田井、しらじらしい、ローズ桜子さん。特売日、連帯館の枠行列、小田井、連帯、すっぽんさん。朝帰り、人の流れに逆らって、小田井、新しい景色、ハンカモノさん。駅一つ歩いて管理する健康、小田井、交通、梅田川太郎さん。へそくりの発掘兼ねて大掃除、小田井、発掘、キリキリマイヨ。泳ぎうまいやつ酒にはすぐ溺れ、小田井、ここだけの話、だるま082。化石かな、喜んだけど何もないと、小田井、発掘、ケンさん。聞きすぎて半日三河の鹿麻酔、小田井、麻痺、智子1967。コロナ禍の飲み会連帯責任で、小田井、連帯、オレンジさん。食べ過ぎて腸も渋滞忘年会、小田井、交通、オレンジさん。お風呂場の鏡で眺めるキスマーク、小田井、ここだけの話、セミコロンさん。